こんにちは。私は日本人です。54歳です。関東から来ました。がよくは6人です。趣味はスムージーです。パワンチェタレベキウジマス。私の傘は株式会社コシコギオです。組合は千葉県セチュキギオギオド組合です。どうぞよろしくお願いします。私の母はジャンティゲンです。私の母は48歳です。母の仕事は銀行員です。毎日6時から5時まで働きます。バイクで一人で銀行へ行きます。毎日5時に終わります。それから家へ帰ります。それから料理を作ります。7時から家族とご飯を食べます。母は10時に寝ます。以上です。